では今回は、ライブアドベンチャーをプレイするぞ。何をライブするのかはよくわかりませんが、どういったゲームなのかのー。ふむ。本作の舞台は、失われた文明が残る遺跡を、兄と妹の二人で探索する作品なんじゃがな。おう。この画像を見てもらえるとわかるんじゃが、これがまた、独特な操作感になっておっての。後ろのでっけえのが、カメラらしきものを持ってるっつねえ。まず、左スティックで、画面内に映っとる妹のリールを操作し、右スティックで、カメラを持っとる兄のレンズを操作できるんじゃが、一人二役って感じの操作っつね。カメラは常に、妹を中心にして動くんじゃ。なかなかのシスコンプリッツねえ。一応、LT、または RT ボタンを押しながらであれば、カメラだけを動かすことが可能じゃから、妹に隠れて怪しいものを撮りたいときは、使うとええぞ。どんなときだよ。じゃから、こういった局面を迎えた場合でも、二人を協力させることにより、先へと通ずる道が開けるのじゃ。なるへそっつねえ。じゃが、妹はジャンプ可能やけども、カメラ持っとる兄は不可能やったりするから、こんな感じで、通り道を作ったりする必要があるんじゃが、兄ちゃんの方は、遺跡のパワーを得ることで、特定のオブジェクトを操ることができたりと、不思議な能力の持ち主じゃ。すげえ能力じゃのー。ほんまやのー。